結局何も釣れません。なんかね、もっと向こう、岩場があるところが釣れるポイントなんだけど、なんかね、波が向こう荒れてるんですよ。で、しょうがないんでね、ここでやってるんだけど、全くダメですね。ということで、やめます。ちょっと持ってきた材料でランチでも作って食べます。ほんと釣れねえよな。
では、いただきます。